自由自在に世界を見ながら人々と共に歩んでいこう、道を求めていこうとする観音が深い知恵によって物を見つめる修行の中である考えにたどり着いた。私がいる、もろもろのものがある、それを感じ、それを認め、それについて考え、そして見極めることで私たちは私たちなのである。しかしそれは皆ないのだとはっきり分かって、一切の苦しみや災いから抜け出ることができた。聞きなさい、シャリプトラ。あるはないに異ならない、ないはあるに異ならない、あると思っているものは実はないのである、ないと思えばそれはあるにつながるのである。感じ取る、認める、考える、見極める、どれもまたその通り。聞きなさい、シャーリプトラ。あるものはすべてないのである。生きるもない、死ぬもない、汚いもない、清いもない、増えるもない、減るもない、つまりないというその中にはあるもない、感じ取るも認めるも考えるも見極めるもない、目も耳も鼻も舌も体も心もない、色形も声も匂いも味も触れるものも思いを起こすものもない、目で見る世界もない、心に思う世界もない、目で見る世界から心に思う世界まで人の心の働きはいろいろあるけれども、そのどれもない、またその働きがなくなることもない、物を知らぬ苦しみもない、物を知らぬ苦しみがなくなることもない、老いて死ぬ苦しみもない、老いて死ぬ苦しみがなくなることもない、物を知らぬから老いて死ぬまで人の生きる苦しみはいろいろあるけれども、そのどれもない、またその苦しみがなくなることもない、生きるための苦しみもない、苦しみを作り出す迷いもない、苦しみや迷いがいつかはなくせるという希望もない、苦しみや迷いをなくそうという努力もない、知るということもない、得るということもない、つまり何にも何にも得られない。だから道を求める者たちはこの知恵に従うのだ。それで心にこだわるものがなくなる、こだわるものが何にもなくなる。だから恐怖を感じることもなくなる、一切の迷いから遠く離れ、苦がなくなる、心が澄み切る。現在、過去、未来、目覚めた人たちはいつもこの知恵に従って生きてきたし、生きていくのだ。それではっきりと目覚めることができるのである。だから知っておきなさい、向こう岸に渡れるこの知恵、これは強いまじないである、これは強くて明らかに効くまじないである、これは最高のまじないである、これは並ぶもののないまじないなのである。どんな雲たちまち覗く、本当だ、嘘偽りでは決してない。だから教えよう、この知恵のまじないを。さあ今教えてあげよう。こういうのだ。ギャーテイギャーテイハラギャーテイハラソーギャーテイボージーソアカ。般若心経でした。